ではないんですけれども、クッションレンガの3枚セットをご用意をさせていただきました。もうですね、こちらは例えばキッチンですとかトイレなどにもよろしいかと思うんですけれども、あの壁紙ってちょっとこう黄ばんできたりとかすることもあると思うんですね。そんな時に皆様こちらを貼っていただくことで、本当にこうあたかもレンガを積み上げられたような、これあの壁紙ではないんですね、クッションレンガということで、例えばご覧いただきましょうか。ちょっと壁が、これこういう形で貼るか貼らないかで画然雰囲気が変わります。猫ちゃんがいて傷つけちゃってとか、壁をお子さんがいて落書きしちゃってなんていう時にも、もう貼、これあの剥離紙というものを剥がして貼るだけです。糊もいらない、すごく簡単です。でご覧いただいていますように、あのお部屋の雰囲気がガラッと変わって素敵な雰囲気になると思います。しかもこちらはなんとですね、断熱性もアップしますので、ちょっと今の時期だったら寒いなとか、それから夏時期なんかでもやっぱり断熱性のあるものってやっぱ貼っておかれるとよろしいですよね。6121-42番で、わーレンガみたいというクッションレンガをご用意させていただきました。ではこの時間も生放送で番組を進めてまいります。素敵なゲストをお招きしました。ご紹介いたしましょう。商品アドバイザーの池田千代子さんです。池田さん、こんばんは。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。さあ、デビュー商品ということですので、はい、皆さんあの今実際に使用前使用後の写真を見ただけで、はい、こんなにも変わっちゃうんだと驚かれてる方、多いと思うんですが、はい、こんなにも素敵にできるということは、それなりに大変な作業が必要なんじゃないかなと思われる方も多いと思いますが、はい、本当に簡単に出来上がりますので、じっくりとご紹介を行っていきたいと思います。3色色がね、はい、クッションレンガの色がございまして、これは同色3枚セットになりますけれども、はい、このね、皆様ご覧いただくとこのぐらいの厚みなんです。そうなんです、だいたい1センチぐらい厚みがあります。なんかこちらこの色を剥がして貼るだけなんですよね、はい、そうなんですよ、簡単。あと、うん、こんなになんかこうレンガのような風合いがありながら、そうなんですよ、軽いの。池田さん、ですから女性一人でもあっという間に施工することができてしまうというのもいいポイントです。こちらがホワイト、はい、そしてこの色も、ね、ちょっと渋いんですよ、かっこいい、グレーです。かっこいいでしょ、うん、はい、グレーは白のレンガの風合いもありながら、うん、そうですね、ちょっとこのより凹凸感というのがこう感じられるような、はい、こちらがグレーになります。グレーです。それからで、はい、こちらがレッドもご用意しました。素敵でしょう、テラコッタの雰囲気ですね。そうなんですよ、今の時期だとこういったちょっと温かみのある、より本物のレンガ感のあるレッドというのも非常におすすめです。レッド、そしてグレーとホワイトと、ちょっとね、貼り方の前に分量感だけお見せしたいんですけれども、はい、お願いします。例えば3枚を上にもうとりあえず貼りました、はい、するとこれぐらいの高さ感になりますね。だいたい面積としては1畳弱ぐらいあるんですけれども、ごめんなさい、剥がれてきてしまいましたけれども、はい、うん、急に寝つけることをお願いしたのでこれはこうしてすぐ貼れるんです。皆様、そう、簡単でしょ、すごいですよね、そうなんですよ、うん、でこれ貼ってるところと貼ってないところとやっぱりちょっと見比べても全然この明るさとかも出てきますし、おしゃれ感というのも出てきます、うん、さあではですね、この壁見てくださいよ、わ、汚い、なんか傷があったりね、あ、どっか補修したのかな、頑張ってねシールとか貼ってますけれども、汚いです。で、これ、年末年始とか、はい、大掃除兼ねてお部屋をちょっと模様替えされたという方もいらっしゃると思うんですね、で長い間こう絵を飾っていたところとか時計をかけていたところ、日が焼けちゃって、まあ、ここまでひどくないにしても汚れている方いらっしゃるんじゃないかなと思います。ではですね、早速この壁を私が綺麗にかつおしゃれにあっという間に仕上げていこうと思います。お願いします、はい、じゃあまずはですね、はい、こちらの壁紙がもともと白ですので、じゃーん、これです。これがデビュー商品のクッションレンガ、はい、1枚分の大きさ、はい、70×77 センチぐらいの大きさにあります。さあこれが、はい、剥離紙ね、うん、これをまず剥がしますよ、ビリビリビリ
ですね。こんな感じで剥がしました、はい、でこれただ剥がすだけでも、はい、あの従来よくあった壁に貼るシールタイプのものをチャレンジされた方いらっしゃると思うんですが、まずこれを剥がす段階で、ああ剥がれなかったみたいな感じで破っちゃったりする方多いと思う。シールタイプはそのシールを剥がす段階で失敗することもあった。あった、はい、ところがこれあっという間に剥がせました、はい、さあ続いて貼ります、はい、もう下側にあらかじめもうちょっとねつけておいてありますので、はい、これちょっと場所を決めまして、はい、どうですか。パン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 、あっという間に貼り付けることができました。しかも簡単。そうなんですよ、気泡とかも入ってないですし、本当ですよね、シワも寄ってない。へえ、ね、すごい簡単なんですよ。すごい綺麗に貼れてますね、はい、で従来のマットシールタイプの壁紙もそうなんですけど、はい、いわゆる壁紙ってこういうやつなんですよ。見てくださいこれ、はい、ああもうなんか大変、ああもう破っちゃったし、あこんな感じで破れますよね。そうなんです、破れがちですし、でこれって結局池田さん裏に糊とかを貼らなきゃいけないわけですよね。そうなんです。で、あ、先生すいません、ちょっとこれ持っていただいていいですか、はいはい、これを使って、さあ壁紙変えようとなると、いっぱい必要なんですよ、はい、糊だったり、はい、まあ、これハケだったりローラーだったり、こういったものも準備しなければいけないという手間がありますし、かつこんなにベラベラしたものをまず素人がやろうとなったら無理だと思うんですよ。そうですよね。で、じゃあ業者さんに頼むかってなったらいつ日取りするとか、料金的にもねかなり厳しいと思いますので、なかなかこれでやろうという方はすいませんね、ちょっとほら扱いが難しい。難しい。でもこれ出たのはこれだけですからね。これなんかこう無造作にここに置かれてますけど、じゃあさあもう一回例えば池田さん、はい、これあこういう引っかいちゃったみたいな、なんか荷物でね、ぶつけちゃって、あなんかもう気になるな、はい、家具置いて隠そうかな、どうしようかなって思われてる方もいらっしゃると思いますけども、はい、お任せください、このクッションレンガであれば、うん、ちょっとねゆっくりしてって、はい、ありがとうございます、うん、ここを剥がす時もそんな力入れませんし、そうなんですよ、こうして触ってる時に、うん、手に何かのり状のもちろんあの粘着はありますよ。そうですね、なんかベチャってのりがくっつくようなこともないんで、ないです。だからほら、うん、こう持ってても持って作業ができる、貼りやすい。そうなんですよ、じゃあ、あとさっきも申しましたけど軽いですね。そう、うん、でかつこうやってボード状になっていることによって、はい、気泡ですとか、うん、シワが寄らないというところで、薄いものだからシワになる、薄いものだから気泡が入る、失敗する、無駄になっちゃったってこともあるかもしれませんけど、これはボード状なので、シールじゃない、厚みが1センチあるボード状なので、だからちょっと傷ありましたね、さっきこの辺りに。ありました、ありました。ちょっとやりますよ。あら、はい、へえ、はい、隠せました。これ1枚2枚隠せちゃいました。そうなんです。それで、うん、ちょっとこういう形で、はい、貼った直後でしたら、ちょっと、ね、見ていただけますか、はい、こうしてまたこうピッとちょっとずらしたりっていうこともできるので、はい、これ女性の方とかでもすごい雰囲気がガラッと変わりますね。ガラッと変わるんです、うん、でこれがどれくらい実は変わっているのかっていうのをですね、はい、簡単に家具をここに持ってくることによって、うん、はい、違いが大きく分かると思うんですね、こんなものを用意しました、はい、おしゃれなお部屋にしたいと言ってこういったおしゃれな家具買われている方いらっしゃいませんか。でこれちょっと下側グレーがですねもう入っちゃってはいるんですけれども、はい、上側のところちょっと中心に見ていただきたいと思いますよ、はい、この辺、うん、この辺だけでちょっと見てください、はい、どうですか、なんかいわゆる普通の壁越しに見るよりも、うん、そうですね、よりもですよ、はい、さっき私がまだ途中段階ですけどね、うん、途中段階ですけど仕上げつつある壁、どうですか、おしゃれ、この越しに見える景色違う、確かに越しに見える景色が違う、はい、すごい、違う、だから、うん、全く家具の配置も変えてなくても、そうなんです、壁を、しかもこれ2枚貼っただけですからね、1枚2枚ってものの多分、うん、
もう5分もかからずに貼っていただけるかと思うんですけど、はい、だから池田さん、TPO としては、うん、これ例えばキッチンのカウンターの下とか、はいはいはい、それからこれね実は今日ねちょっと注目していただきたいのは、うん、ルームクリップって書いてあるじゃないですか。そうです。これはお部屋 のこれ実際のモデルルームかなって私思ってたら違って、うん、この商品を買われたりした方が、うん、実際住んでこういう風にねしましたっていうのをお写真を撮って、はい、アップするいわゆる SNS なんですって。そうなんです。だからリアルなお宅なんですよ。そうそう、ね、めっちゃおしゃれおしゃれでしょ。だから全面にしかもそれが、うん、すごい上手な方ばっかり集めたんじゃなくて割とごくごく、一般的な方にやってもらってますので、それでこれだけおしゃれになると。そうなんですよ。すごくないですか。で、ちょっとこれね、ちょっと映像のスピードが速いので、どこに貼ってるのって分かるかもしれない。これだったらテレビの後ろとか、はい、観葉植物とか木とかの家具とかにも入るし、グッとおしゃれでしょ。これはどこに貼ってるのかな。これは全部後ろの壁ですね。あ、後ろに。これも下の部分ですね。だこれはかなり初心者の方でも真似できると思いますよ。これ下側だけ貼るだけなんで。これ鏡の下。そう、これグレーですよね。そうなんです。楽しいしかもこれがあることで断熱もしてくれて、そうで、かつお手入れも簡単なんですね。そうなんです、はい、これだから白とかもかお手洗いなんかも、あ、これ下に貼ればいいんだ。そうこれだって私ですね、今日いる、はい、割と DIY とかアウトドアが得意なメンズのね、うん、はい、結構かっこいいスタッフがいるんですけどその彼が手洗いを自分で壁紙買ってきて貼り直したんですって。やられたんですか。壁紙の上から貼れる壁紙っていうのがあるみたいで、うん、はいはい、ありますね。それで、うん、やっぱり下が汚れたりとか、うん、あとそのねすっごい手先が器用なアウトドアが得意なメンズのスタッフでも半日かかったって言ってたのでこれってすごくないですか。皆様すごいんですよね。ありがとうございます、はい、でちょっと色汚れがすぐ落ちるってところも先にお見せしましょうか。そうなんですね。白が人気ですね、うん、白がやっぱりどの壁にも合わせやすいかなっていうのもありますので、一番気になるのは、うん、白で汚れがどうなのかっていうところだと思うんですが、はい、ご用意しました。ちょっとこのなんか怪しげな汚れ、はい、ね、黒いですね、はい、黒いです。これちょっとシュッシュッとやってみます、はい、シュッシュッ、はい、汚れました、はい、でこれを普通にタオルで拭くだけであっという間に、うん、ね、ほら本当だ。もう水汚れにすごい強いですよ。これというのも1センチぐらいの厚さがあるって先ほど言いましたけれども、はい、うん、これ6層構造になってるんですね、この中側が、はい、でその6層構造の一番上の部分が、はい、フィルムというものを採用してまして、はい、そちらのパンありますけれども、それがですね、1センチの中が6、フィルムになっていて、 LLDP フィルムというものを採用してますので、これで汚れとか水にも強いので、うん、はい、水回りの、まあ、もちろん水が常にかかるとかはダメですけれども、そうですね、お手洗いとか洗面台のところなんかもおすすめで、うん、あと池田さん、はい、この実は4層目と5層目赤い字で書かれてますけれども、はい、これがですね、うん、断熱性を持った素材を使っているんですね。なのでこれを貼ることによって断熱効果というのを得ることができるんですね。ということは、うん、ちょっと実験しましょうか、はい、実験で見ましょうか。そうです。これが6層構造、うん、6層構造で、はい、これ作っているメーカーというのはこうクッションレンガを作った先駆け的なメーカーです。そうなんです、はい、で安全性も公的機関において実証されているものです、うん、で温度が実は、はい、ちょっと行きます。あ、これ見てみましょうか。はい。あ、じゃあまずライトを当てますか。そうですね。うん、でライトがそのいわゆる熱源と思っておいてください。はい、で一方にはクッションレンガを貼り付けたもの、うん、そして一方が貼り付けてないものとして、うんうん、今熱を与えてどれくらい温度のがですね上がるのか上昇するのかというところを見ていきます。これは夏をイメージした実験になりますよね。そうですね。はい、もう外のなんていうんですかね、ちょっと難しいんですけれども、温度がクッションレンガの方が、はい、上がらなければ断熱効果があるということになりますので、例えば今の場合でしたら、はい、結構室外の冷たいものがそのまま壁越しに入ってくるのか、はい、うん、もしくは素敵なおしゃれなクッションレンガ貼るだけ、もう気泡もね入ってなくてペタって簡単に貼れますけど、うん、あれ貼ることで、はい、6層のうち2層は断熱効果があるものなので、はい、このやっぱり
ちょっとね、こう例えば心身寒いわなんて時でも、うんうんうん、1枚貼られることでこう気持ちの面でも違ってきますよね。そうなんです。でよく壁にこうもたれかかってテレビをご覧になっている方もいらっしゃると思うんですね、はい、今どうですか。壁からもしんしんと冷えがやってくるじゃないですか、冷気がやってきます、はい、でこのクッションレンガを貼り付けていただくことで少しそれが和らぐというところなんですね。それも六層構造だから、うん、ではちょっと色をここでご確認いただきましょうか、はい、ですね、まずこちらが一番人気のホワイトになります。で1枚の大きさが、はい、これが 70×77、はい、それを3枚お届けします、はい、で皆様これが一番人気のホワイトになります、うん、はい、でグレーとホワイトがこれ今日ね実は S サイズの送料でお届けしますので、はい、例えばホワイトとグレーをこれハサミでね、うん、実はどこででも切れますので、切りやすいんですよ。レンガはハサミで切れませんが普通はクッションレンガはハサミで切れます、はい、なので組み合わせるのもいいんですけど、こちらがグレーになります。こちらがグレーです、うん、ホワイトグレー、そしてこちらがレッドになっています、はい、失礼いたしました、ごめんなさい、はい、レッドグレー、そしてホワイトになります。一番人気のホワイトが、うん、今日デビューですが、はい、4日前後のただいまのご用意が、はい、間もなく1000を切りますと、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。これお部屋の雰囲気が張るか張らないかで画然変わりますが、うん、で先ほどもちらっとお知らせしましたけれども、はい、これ実はですね、ちょっと失礼しますね、うん、これ取扱説明書、はい、で要するに剥離紙を剥がしてでもう貼り付けると、なんかヘラが必要なことはありません、はい、でハサミでも切れます、うん、カッターでも切れますけど、その時もだから定規が必要だったりすることもないんですね、うん、まあ、もちろん定規で、ね、切っていただいてもいいんですけども、サイズを測りながら、はい、でどこでも切れますので簡単です。で今皆様ありがとうございます。ホワイトの4日前後のただいまのご用意がもう線を切り、間もなく切りますということで、こちらがショップチャンネルが生放送でご案内しています。でしかも、うん、通常これもともと入っていた箱は、そうなんです、 M サイズの箱に入ってたんです。だったんですが、ショップチャンネルのために外の箱を作り変えました。 S でお届けできるようにしていただきましたので、ですので、これ皆様6点まではこれ M ですと1点につき864円、864円という送料がかかりますが、 S でしたら6点までは一律送料648円で受けたまわりますので、これ池田さん、いろいろなところに貼ってみていただきたい。まずやっぱりキッチンのカウンターの下とかなどもおしゃれになりますよね。一気におしゃれになります。ですからこの機会にですね、おまとめ買いをおすすめさせていただきます。でまず何しろこれをですね手にしますと、どこに貼ろうかなっていうことでお部屋いろいろうろうろすると思いますよ。でちょっと仮に貼っていただくと、どんどんアイデアが湧いてくると思いますので、あんまりこの DIY とかやったことないわという方でも、はい、すごい楽しくお部屋をアレンジすることができますから、おすすめです。なんかお花一つ置くにしても、うん、いつものお手洗い一つにしてもやっぱりレンガ調の、しかも断熱効果もあって、はい、このクッションで触った感じも硬い感じは全くないじゃないですか。そうなんです、衝撃吸収性、クッション性というのがあるからクッションレンガなんですよ。あなるほど、プニプニしてますでしょ。そうだから、うん、ほらでちゃんとこのレンガの風合いというのが 3D できちんと厚みは1センチあるんですね、うん、はい、だからこれが厚みが5センチあったりするレンガみたいなものだと部屋が狭くなるじゃないですか。です、ね、うん、1センチの中でこの凹凸っていうのがありますので、うん、すごくおしゃれに貼っていただくこともできますし、うん、これ貼る時も、はい、これ例えば皆様今日ワンセットを、まあ、同色、私ごめんなさい、前色ですね、前色これ9枚お願いしますっていうふうにお伝えしたんですけれども、はい、これ色違いなんです、まあ、これ3枚だとしましょうよ、はい、
軽いんです、すごく。そう、これだからワンセットの軽さになりますので、はい、だからね、これさっき、色違いで1点ずつ買って9枚持っても持てました、はい、持てるんですよ、ね、そう、だから女性一人でも簡単にそう成功することができちゃうというところで、あの、ちょっと教えてみましょう、はい、すごい、この3枚を貼るとここの分の雰囲気が変わるわけです。では一旦ここでまとめます。はい、剥離紙を剥がすだけで OK、 誰でもこれね、施工って書いてあるじゃないですか、はい、簡単に貼ることができます、でこれは基本的に貼ってそのままというものですね。そうですね、そのままです。なので、あの、結構強力な接着面になってますので、はい、あの、一度グッと貼り付けてしまいますと、場合によってはその今現状で貼られております壁紙が剥がれてしまうような可能性というのもありますので、そこだけちょっとお気をつけいただければと思います。だから賃貸の方とかは、そうですね、あの、マスキングテープっていうものが市場に実は売られておりまして、はい、今ちょっと私持ってきたんですけれども、例えば、あ、じゃあ貼ったら基本的には剥がさない方がいいのかしらなっていうふうに思われた方、ご安心ください、はい、巷には今こういうですね、ポスターとか貼る用の貼って剥がせるマスキングテープっていうのが売られてるんですよ、なのでこれをですね、四隅にちょっと貼っていただいて、こういうところのね、そうですそうです、これ剥がした後に、はい、いや、貼っていただきます、剥がす前の方がいいですね、こことかちょっと貼ってみて、仮張りしていただくと、それでも貼っちゃえばいいんだ。そうです。なるほど。それでイメージを湧いていただいて、よし、それで GO だとなったらもうバリバリッと剥がしてやっていただくというアレンジ方法も一応ご紹介として、はい、させていただきました。さあ、今続々とオーダーいただいていましてありがとうございます、はい、で 3D 構造でレンガを再現、本物のような立体感で、柔らかくて軽いボード形状で作業時間大幅短縮、6層構造、お手入れ楽、耐久性、これ断熱性も上がっています。ハサミなの でカットもできるんですよね。そう、ちょっとやってみましょうか、どれくらい簡単に切れるのかっていうところを、はい、実際に、私ですね、これちょっとあの簡単に切ったもの、ちっちゃいバージョン持ってまいりました、はい、でこれ普通 あのホームセンターとかで売っているハサミです、はい、切りますね、こういうところピッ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 、はい、もう簡単に切れてしまいました、ね、で、まあ、その、はい、隅のところが簡単に切れる、あの、その次になっているところが簡単に切れるというのは分かると思うんですが、これ切りやすいよっていうところ、実は例えばこの辺もポン、ほら見えます、どこでもレンガは切れると。そうなんですよ、厚みはこのぐらいです、はい、だいたい1センチぐらいあります。ですがハサミクッションの方このぐらい、はい、これが6層構造になっていて、ね、断熱材が2層入っていると、はい、で柔らかいんです、うん、へ、あ、じゃあちょっと本当ピンポイントでここっていうところなんかもこれでこうして、そう、ハサミだけでちょろっと切れちゃいます、ね、でカッターを用意しなくてもいいというところでもですね、はい、非常に簡単に施工することができるというポイントになっております。ありがとうございます、はい、ではお電話がここでつながりましたのでお話をさせていただきましょう。はい、はい、じゃあ伺いますね、神奈川県からリカ様。リカさん、あ、はい、もしもし、リカ様こんばんは。こんばんは、こんばんは、ゲストの池田さんをお迎えしまして私美咲です、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。リカ様は、はい、あの、これ使うきっかけというのは実際にあのこのクッションレンガをお店で買われて、うん、でお家で使ってらっしゃるんですよね。そうなんです、で、あの、先ほどからあのいろいろなこの使用、ま、使用の、ね、いろんなこう写真って出てるんですけれども、実はこのリカ様の、ね、お宅も、はい、あの写真の中に入ってるということ で、ご覧いただいてます。すごい素敵です、リカ様。ありがとうございます。もう私モデルルーム なんかおしゃれなインテリア雑誌のなんかそういう方にお願いしてこれを、ね、あのこうイメージでお見せしてるのかと思ったら、リカ様のお宅のお写真もここに入ってるんですけれども、うん、リカ様、はい、どうです、あの、まず、貼ろうかなと思ったきっかけっていうのは何だったんですか？うん、きっかけはもともとインテリアが好き で、で今マンションに住んでるんですけれども、はい、こう部屋の柱にこうアクセントとして壁紙の上から貼れるウォールシールを貼ってたんですね。ありますね、ありますね、あります。 でもそれがなんかやっぱ粘着が弱くなっちゃって、はい、半年ぐらいで剥がれてきてしまって、あら、
で、なんか代わりに貼れるものがないかなって探したんですね。でうちにあの1歳のわんぱくな男の子がいて、はい、でこうよく柱に頭ぶつけたり顔から当たったりしてたので、いや危ないなと思って、なんかクッション性があってそれでおしゃれな感じがいいなと思ってたんですけど、なかなか見つからなくて、ね、そのルームクリップっていうアプリがあるんですが、はいはい、それでいろいろ検索してみたら、このドリームクッションレンガがすごい流行っていて、この商品ですね。そうなんですね。いろんな写真が載ってて、わー可愛いと思って一目惚れしちゃいました。ありがとうございます。それで買われて貼って、そうなんです。じゃあ私もこのルームクリップに写真投稿しようってされたんです。そうです、すごい、はい、そうなんです。リカ様、実際例えばウォールシール、壁に貼るシールなんかも、ね、お使いだったということですけれども、はい、このクッションレンガって、あの貼る時の貼った時のことを思い返してみていただいて、あの、はい、貼り心地って言ったら変ですけれどもあの施工はどうでしたか？いや本当軽くてすごく貼りやすかったです。ですかよね。なかなかの子供をやっぱ育てて1歳なのでなかなか時間が取れないんですけど、はい、あの子供を寝かしつけてからでも、はい、簡単に切って貼って、しかも音が出ないので夜中に一人でコソコソって貼ることができます。いやでもリカ様、はい、そのね、あの貼る前と貼った後この風合いが、はい、これいかがです？あのなんか壁紙にレンガのプリントがしてあるんじゃないんですよね。そうですよね、あのやっぱ立体感があるので、やっぱあの照明の当たり方ですごくおしゃれに、そう、なんか写真撮った時もこう間接照明でいい感じで撮れたので、すごく、あの反響もありました。蛍光灯でも太陽光だと間接照明でも表情が変わってくるんですね。 3D 構造ですから、その影が出たりとかして、いやリカ様、じゃ、はい、今はその柱のところに貼ってらっしゃるんですね。そうです。これ実際あの、まあ、リアルな本当にリカ様はお店で買われた方のお声ですけれども、あの、はい、例えばおすすめ具合で言ったりするとどうですかね、おすすめですか？いや友達がよくお家に来てくれるんですけど、はい、もうすごく気に入ってくれて、で、これクッションなんだよって言っても大体触るまで信じないぐらいなリアルさでかなり本格的な立体構造ですからね。あとなんか父、60代のお父さん世代でも、これいいなって気に入って実家に貼ってくれって言って貼ったりもしました。そうで、いや、リカ様、これ多分、マンションの柱にレンガを埋め込むってなったらもう大変なことだと思うんですけれども、お友達が、これレンガでしょって触って、あ、柔らかいってクッションのレンガなんだっていうことですね。そうなんです。いや多分ね、これねテレビでこう触ってても、いや硬いんでしょう、って思うぐらいリアルですよね。はい、はね、そうそう、どこでも折り曲がりますからね。もうどこでも折り曲がるんですよ、ね、柔軟性がものすごいあるので、ですから例えばそのリカ様みたいに、あの柱とか角っこあると思いますけど、このままいけちゃいますから、はい、このまま貼れる。なのでそういった部分において非常に使いやすいですよね。リカ様、今日はあの、ね、ルームクリップ の SNS で人気 SNS ですけれども、そこにあの投稿されたなんかご自宅の素敵なお写真もあのショップチャンネルちょっとお借りしまして放映させていただけてとても嬉しかったです。とても ありがとうございます。あの本当に今日はスタジオにあのお電話でのご出演いただきましてありがとうございました、はい、ありがとうございました。失礼いたします。はい、失礼いたします。面白い。はい、楽しい。楽しいんですよ。で、あの美咲さん。でここで、ごめんなさい池田さん。はい、人気の、ホワイトの色が、4日前後の色が、もう900点を切りました。おお、ありがとうございます。さあ、ではここで、もう一度。
貼ってみようかと思って、だってここが汚れてるんですもの。本当ですよね。この汚れをとにかくどうにかしたいです。はい、はい、やりましょう、うん。クッションレンガ、これですね、はい、柔軟性に富んだこのクッションレンガがワンシート 70×77cm の大きさとなっております、はい。裏側をめくりますと、このようにベラベラベラっとグリッシュがついてるので剥がしていきます。はい。剥がしました。ではちょっとこの汚れをですね隠していきたいので、はい、仕上げということで上の方を貼っていきましょう、うん、こうやってちょっと隅っこの方ですね、合わせて簡単にピッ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 、どうですか？汚れも隠せましたよね、ここの四角い汚れ。すごい、ね、レンガの段が1,2,3,4,5,6,7,8,9,10段。そう、それがあっという間にこのように5秒もかからずに綺麗になりました。じゃあもうここまでいったらこっちもやっちゃいましょうか。行きましょうか。行っちゃいましょうか。ちょっと汚れがね、気になりますから。はい。もうとにかく簡単に、うん、もう軽くて柔軟性に富んでいて。見てください皆さん、この剥がすところから見ていただきたいんです。だからあのこれがさっきウォールシールとかっていうお話もありましたけど、もっと薄いものだと剥がす段階で失敗する。剥ごうとすると気泡ができたりとかすることも。あっていうこともあるかもしれませんが、うん、これであれば簡単に剥がせますし、簡単に貼ることができます。すごい、はい、どうですか、汚れちゃんと隠せましたよ。もうもちろん何もないです。しかも見てください、貼った直後でしたら、あのこれがなんていうんですかね、こう手にベタってつくような感じではないので、貼った直後であれば気をつけていただければ、こうやって剥がして貼り直すこともできると伺っています。これ今日実はこのショーのために、これあの実は第三者機関で、これで似たものもあるかもしれませんが、第三者機関できちんと安全性を確認したものを皆様にもちろんお届けします。だからこう匂いとかが、そう、匂わないんですよ。まあ確かに個人差あると思いますが、でもこんなに近づいて嗅ぐことってあんまりないと思う。匂うものもあるんですって。そう、でもこれは匂わないとお伝えしたいぐらいに匂いは感じません、うん、はい、で今回のショーのために、うん、なんと M サイズの送料ではなくて、はい、S サイズの送料にショップチャンネルのお客様に箱を変えていただきました。繰り替え変えました。そうすることで、だってこれって結局3枚貼って1枚、はい、2枚、3枚なわけじゃないですか、うん、で迷われたら、あ、そうだな、そしたらじゃあまずお手洗いの下のところにワンセット、貼ってみようと、それからキッチンの下のところにワンセット、はい、で2セットで、例えばちょっと余ったとしても切って部分使いすることもできますので、はい、できます。あのぜひこちらはS サイズの送料でお届けが、これは大きいと思うんですけれども、うん、できますので、 M ではなくて、はい、S の送料でご自宅にお届けします、はい、こちらが、ショップチャンネル生放送で番組をお届けしています、そしてインターネットサイト受話器を上げたら186、お部屋の雰囲気がガラッと変わります。断熱効果もございます。0120から始まる電話番号1番2番としてください。今日1日でオーダーがもう、はい、まもなく800件もご注文いただきまして、人気のホワイトが4日前後のご用意は、もうさっき1000切るというふうにね最初申しましたが、もう700点を切ります、はい、うん、ありがとうございます。ちょっと見ていただきましょうか。これが白です。白です。白、うん、で白、柔軟性がありますので、これね隅っこのところもそのまま貼っちゃってますけど、こんな状態で、あ、ペラッと貼れます。この隅も切ることなく、はい、なくペラッと貼れます。あ、ほら、だから角とか柱とかも、はい、危ないですしね、いちいち切って、あの、貼る、うん、貼るってことをせずにしなくても、ペタって、これ私の言いたいこと分かります。ペタッと、ペタッと貼ることもできるんですね。できます、うん、へえ、綺麗に貼れてますね、で、ほら白でしょ、はい、はい、でこっちがちょっとこう本物のよりレンガっぽいレッドになってます。池田さん、こちらがこちらがちょっと渋めなお部屋でね、インテリアとかだいたい黒っぽいもので揃えている方はこちらがもしかしたらいいかもしれないですね。黒い息子さんの部屋とか、そうそうそう、男性のお部屋とかは、ね、あとやっぱり黒系のインテリアがあるっていう方もいいと思うんですけど、はい、グレーは4日前後のご用意は600点を切りました、うん、今お電話100件以上、
なるほどなるほど、こう貼れるんだ、でグレー、はい、ちょっとグレーも行きましょうか、はい、グレー貼ります、貼りましょうかグレー、そうですね、うん、じゃあ先ほど私が貼った白い方じゃない側がですね、はい、こちらのちょっと下側グレーで揃えてますので、ここも2枚ちょうど1枚2枚と、これだから4900いくらですよね、4980円丸算しても、あのね私1枚だけ、はい、あのベッドサイドの横に貼ったんですよ、 ありがとうございます、本当にその前に例えばキャンドル置いたりとか、その前にお花を置くのもいつものこっちで置くのか、ちょっとあれ取っていただいてもいいですか、申し訳ない、いいですか、全然変わるんですよ、今流行りの言葉でインスタ映えっていう言葉が、うんうん、これだけで結構です、 ありがとうございます、こうなのか皆様こういう感じで例えばね置かれてるのかお花が、うん、それかこうなの か、 のか全然違うんですよ、こう、ね、ゆっくりいきますね、はい、こうなのか、でそれがわずか5秒でレンガ張りの素敵な雰囲気になるので、はい、池田さん右往左往させてしまって恐縮です、はい、では貼りましょうか、貼りましょうかね、じゃあグレーの方もちょっとやっていきます、はい、こちらにだってこうしてたら皆様なんかやっぱり例えばタバコを吸われる、ね、場所なんかでちょっと黒ずんだりとかとか、はい、っていう時などにも、じゃあちょっとこちら側から行ってもいいですか、お願いします、すいません、うん、こんな感じで、下にちょっと合わせてですね、貼っていきます、どうですか、おはい、綺麗になりました、なりましたね、すごい、うん、ほらこの凹凸と陰影感って、このグレーは、はい、あのちょっとこう見比べて、こちら白ですね、そうですね、白でこちらがグレー、うん、はい、グレーも全部がグレーじゃなくて、そうなんですよ、よく見るとちょっと白い部分も残っていたりして、それより立体感が、間接照明とか、あと逆にあの LED のキャンドルとか使われてる方も雰囲気ガラッと変わりますし、ガラッと変わりますよ、いつもなんかこう例えばこういうねお写真撮るなんていう時でも、うん、インスタ映えしそうです、でしかも池田さん、はい、汚れがここも白が入ってるじゃないですか、ちょっと汚れも落ちやすい時言いましょうか、そう、 そうなんですよ、うん、それ6層構造になってますので、うん、一番上がですね LLDP というフィルムを採用してるんですね、なのでちょっとこういった汚れ、うん、もうかなりこれ黒いので用意しましたけども、あ、汚れちゃったってなったらば、ここですよね、うん、普通のちょっとタオルで持ってですね、うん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 、こうやってペッ拭くだけで簡単に落とすことができちゃうので、お手入れも簡単なんですよ、ちょっと池田さん、じゃあちょっと白でも大丈夫かしら、白の方でもやりますか、行きましょうか、そうですね、白人気ですからね、こんな感じで、あーもう汚れちゃった、ほら、うん、凹凸があるから入り込むんじゃないかと思うじゃないですか、ところがこうやって、これタオルで1枚でですよ、そうなんですよ、ちょっとこう水をはじくような感じ で、 そうなんです、フィルムがね採用されてますので、一番上が、うんうんうん、なのでこんな感じで、ありがとうございます、綺麗になるほら入り込んだとこも綺麗になりました、そうです、すごい、しかもクッション性があって、はい、断熱効果がありますから、す、うん、ちょっと壁がしんしん冷たいなんていうところにお張りになられてもよろしいでしょう、はい、お部屋がおしゃれになります、で実際見てみましょうか、本当に映えるんですよ、本当にこんな感じで簡単、試しに4980円でまずワンセット買われてもいいと思うんですね、で、あのそうしても本当に例えばあのキッチンの、 あのカウンターキッチンの下のところとか、うん、あとほら、あ、これもしかしたらさっきの理香様のお宅じゃないかしら、そうです、ね、この柱、はい、ちょっとアレンジされてますよね、かわいい、だからこれレンガを切ってちょっとこう積み重ねるような感じにしたんですね、はい、こういうおしゃれで、ここに例えば息子さんが頭ぶつけちゃってって時にクッション代わりになるからいいですよね、うん、あ、そうか、切れるから、はい、こういうこともでき、これ皆様ルームクリップって何かっていうと、はい、あのお家の写真を上げる SNS なんですって、でここで今このクッションレンガが大人気で、それで先ほどの理香様もお求めになられたっていうことなんですけれども、はい、でこれがあのペラペラっとしたものではなくて6層構造になっているので、はい、なんで汚れが落ちるかっていうとフィルムが1層目、はい、そうなんです、はい、それをフィルムを採用したことによって、はい、あの水汚れとかそういった土汚れとかも簡単に拭くだけで落とすことができます、2層目は印刷、一応だから印刷されてるんですよね、そうなんですね、それが立体構造になるように加工されてます、
で4層目と5層目が断熱性のある素材を使ってますので断熱効果もあるよということですね、うん、で何で止めるかというとアクリル樹脂接着層で、はい、止めるものになっていますと、はい、でちょっとですね、例えばですよ、ちょっとスタッフにお願いしたんですけれども来ました、これ今日グレー、うん、これがワンセットです、はい、このこういう感じになります。これがグレーなんですね、うん、でこちらがホワイトなんです。でこちらがレッドなんですけれども、はい、例えば3セット買われても畳めますから、このぐらいの厚みなんです。コンパクトですよね。でこう持ち上げられるぐらい軽いんです、うん、貼るのも楽なんです皆様。そうです。だからちょっとまあ、2セットとか3セット買われて、はい、じゃあこれはどっかしまっとこうってまた何か、うん、そうですね、傷つけちゃった時に出してこようでもいいかもしれませんし ね、はい、いいですね。ですからもう本当6セットまで S サイズで届けることができますので、この機会本当におまとめ買いをおすすめさせていただいております、ね、はい、人気のホワイトですが、いや池田さん、なんか素敵なねヨーロッパの ね、 本当ですね、お宅のねお家の前に池田さんが立ってらっしゃる感じがしますよ本当に素敵。さっきそこには傷が入ってますから、こんな感じで汚れてたんですねでその人気の、うん、ホワイトですけれども、はい、4日前後のご用意が500点を切りなくなってしまいまして、はい、今回ほぼ全ての在庫は4日で私ども持っていますので、はい、どうぞ4日でお買い逃しないように、うん、そしてグレーですが、はい、グレーも4日前後のご用意は間もなく500点で終了となりますので、はい、6121-42 番、うん、6121-42 番でお待ちしています、はい、ではアレンジいきましょうか。そうなんです、うんうん、で先ほどお電話出ていただいたリカさんはアレンジをしてやってもらいましたけれども、じゃあ具体的にちょっとどういうアレンジがあるのかっていうところで、用意しました、下側だけもちょっとアレンジで貼っておりますけれども、こういった感じでジグザグに切ることもできるんですね、はあはあはあ、ですから本当にまるでレンガを積み上げているような感覚でアレンジをすることができます。で、このままです、ね、私ごめんなさい、後ろでちょくちょく自分で切ったんですけどもいつの間にこう切れるから、そうですね、切ってそれをレンガみたいにして自分で、うん、楽しいのが、白とグレーって良くないですか。合いますよね。で逆にグレーとレッドでも可愛いと思う。合わせはいいですよね。やっぱり白系の色がここにも入ってるし、こっちも白系の色が入ってるから、うん、だから逆にレッドとホワイトでも合いますよね。合いますね、うん、そうなので色でちょっと迷われる方、結局どっちで合わせても合わないことはないと思いますので、ですね、必ず白という色は入ってるので、うん、白い壁紙にはまあ合うでしょうというところで、はい、白をでここはね、だから地の部分を生かしてるわけですよ。そうですそうです。でなのでこう切ることもできるんですね。そうですね。でまたこれはですね、うん、このままで切ってるんですよ。ここで一つで切ってる。それでペタッと貼ったの。はい、まあ、一個一個積み上げていくのでもいいんですけど、はい、ちょっと若干手間になりますので。そうですよね、はい、だから切った上でペタッと貼れば、こう切って貼ってるんです、はい、楽しい。楽しいですよ。なのでちょっとそれもですね、壁が上側汚れてるので仕上げていこうかなと思います。ね、いやこれでもね、ね、うん、本当にこう例えばテレビの後ろパッと見たらこうなってる。これだとだから写真立てとかでも西日の入るお部屋だったら焼けちゃって、そうですよね、うん、っていう時な。これでも壁紙をこっから皆様バリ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 って剥がして、自分で壁紙をベターなんていうのは無理ですよ。難しいですよ。今右横にいるアウト動画すごい得意なメンズのスタッフが日焼けしてる今でも、この時期でもいるんですけど、相当手先が器用なスタッフが自分の家のトイレの壁紙を自分で貼り直したんですって、それで半日かかったっていう。でもね、私は壁紙自分で貼れるってすごいなと思ったんですけど、これなら貼れました。これなら貼れますよ。じゃあ美咲さん、ちょっとこれ貼ってます。これこういう感じで切れるよっていう。なるほど、なるほど、アレンジで、はい、で先ほどと同じように剥がします、はい、で、うんうん、これじゃあちょっと最初私やります、ね、はい、これちょっともうあらかじめこういうアレンジにしようって決めてたので、これがこの部分になります。貼りました。でどんどん
ちょっとやっていきますね、うん、あまだ残ってるなとかまだ残ってまだ汚れがありますから、どっちで生活するかってことですよこれね4990円で皆様ごめんなさい興奮気味でこっちかこっちの日常なのかっていうのはやっぱりこちらの方がいいですよね。やっぱり人間の、ね、目に入ってくるものでなんか、うん、例えば同じ夜ご飯食べててもご家族で会話するのでもこっちで会話するかこっちで会話するかって全然違いますよ。結構違いやってたから結構重要ですよね。で特に壁なんてはっきり言ってあのお部屋の中においてものすごいあの面積が広い部分ですからより一層あれですよ、うん、あの雰囲気を変えるのに観葉植物1個置いてもその面積しか変わらないんだけれどもここしか変わらないんだけれども、はい、壁は面積が広いのでそう、そうなのです、うん、さあ美咲さんこれちょっとこういう感じでやってみようと思います。はいあ、はい間違えた逆こちらあこっちでしたすいません、はい、生放送でお届けしておりますからね、はい、無理な姿勢で見せていただいてはい、はい、こうやって仕上がってますね。仕上がりつつあります。白グレーです皆様。さあでもまだちょっと仕上げには遠いですね。ここにもちょっと貼っていきましょう。続いてまた、はい、今度こっちはグレーでいこうかなと思いますよ、うん、これをペタリと貼って、だんだん本当にレンガな感じね。おしゃれになってきましたよね。なってきましたね。でちょっとあと一本お電話がつながる中、はい、ちょっとですね、あの池田さんじゃあ仕上げちゃいましょうか。あそうですね。そうあ仕上げちゃいましょう。あ今見てください。私焦っちゃったので、はい、こういう風になりましたがご安心ください。あ簡単に剥がすことができる。かなりごめんなさい。あのせかしてしまっても、はい、ビリビリで気泡ができるってことはこれ物理的にないです。ないんですよ。そうですよね。はい、ボードの形をしていますから。はい、でシワになるってことも物理的にないと思います。ないです。でただ貼った時に位置がちょっとずれるってことはあるかもしれません、うん、その時は貼った直後だったらやり直しはできますから、ペリッとね、剥がすこともできます。ほらもう一回いきましょうか。ほらビリビリってこれでほらこうすれば、はい、剥がすおしゃれになりました。ですごーい。あ最後の仕上げにだったんだ。もう一個あります。もう一個だけ、はい、ちっちゃいのここにちょっとやってみます。あどうですか。おーすごい楽しい。このぐらいだったらやりたい。やれますこれだけそれでおしゃれになるんですもん。こっちなのか。そうですよ。それでもってあ美咲さんせっかくのあれあれやりましょうよ。これやりましょうか。これやりましょう。こっちなのか、はい、このぐちゃぐちゃな、はい、ちょっとあのイメージで、ね、ひどい壁なのか、こうかいつもの日常の美咲家なのかなのか、それとも、まあ、美咲家はねこんなおしゃれなディスプレイないんですけどいやおしゃれでしょ。すごい全然違う。うん、いい。これやっぱり見た目も美しい。下から見てもやっぱり綺麗だし。そうですよね。影がまたできて。この角度から見て、これ触るまでクッションってわからない方がいるのもうなずけます。うんうん、では色をご確認いただきましょう。はい、さあ私参りますね。人気のこちらのホワイト同色3枚でこれ3枚お届けしますけれども、はい、ここで4日の在庫がほぼ全てですが、はい、なんと300点を切り終了となります。ありがとうございます。一番人気で一番数が多かったんですよ。そしてこちらがグレーです、はい、グレーも400数十点のみ。そしてレッドは、はい、あなんとレッドは4日前後のお届けが100数十枚で終わってしまいますという情報が飛び込んでまいりました。本日までの期間プライスになりますので、はい、皆様しても断熱効果もございます、うん、クッションですからぶつかっても痛くございません、はい、お待ちしています。さあそれでは、先ほどの、ね、ルームクリップ素敵なあのお写真の中の方、はい、実際やっぱりこれを買われてお家で使っている方のお声電話がつながっていますので伺いましょう、はい、愛知県からのどか様、こんばんは。こんばんは。ショップチャンネルのスタジオにはゲストの池田さんと私は商品をご案内する美咲と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。のどか様はこのクッションレンガをどういうきっかけで